ツがホークスが和田でした。和田が本当にあの初回オコエにツーベースを打った時、おや大丈夫かなと思ったんですが、まあね、まっすぐも序盤から走ってましたし、オコエ選手に打たれたのでちょっと試したのかなという部分もありますよね。そうかもしれませんね。まっすぐに対してはね、こう、取られてませんでしたからね、しかもね、次の打席ではしっかり三振取ってましたし、はい、特にね、こう、ファウルする点はなかったかなと思いますけどね。やはりあの走っていたというところがいいですか。そうですね、やはりまっすぐは走っている分、やっぱり余計にね、こうチェンジアップとスライダーカーブのね、はい、そこら辺というのね、よく行きましたよね。今日もしかしたらもう少しカーブを投げるかなと思ったんですが、それほど多くなかったですか。そうですね、何球かだと思うんですけどね。まだ4回1失点、2人目が坂東ですが、坂東はまあ、あの放送の中でも言ったんですが、セッターとしてやっぱりコントロールですかね。そうですね、やっぱり一番の持ち味はそこだと思うので、まあ、3回で無失点というところは評価できますし、本人も、ね、こう落ち着ける材料になったのかなと思いますよね。あとやっぱり細かいところ、変化球まっすぐの低めのコントロールですね。まあ、バトルとしても結果が出ましたから、そうですね、やっぱりそこは上げてくると思いますよね。タイムはオスナ6球で今日は打ち取りました。三振が取りませんでしたが、いやもう万全のピッチングと言ってもいいかもしれません。まあ、まだまだね、余裕も感じられましたしね、十分投げられただけで十分かなと思いますね。ジャイアンツのメンデスですが、4回72球、まあ、ホームランを打たれた1点だったなんですが、フォアボール、デッドボールのところが、決算は気になるそうですね、まあ、4回投げて3つですかね、ちょっと多いかなという部分もありますし、これ忘れた時は、ね、力がありましたよね、そこを適度にやれるというかね、あとやっぱりチェンジアップですよね、はい、結構非常に良かったかなと。思いますね。でこれである程度先発ローテーションに入る可能性も十分出てるんじゃないですか。十分入れるような内容だと思いますね。2人目直江です。3回を投げます。直江もご覧のような球数です。ヒットは2本打たれましたが、ちょっと危なかったところ、まあ、走塁ミスもあったところでよく抑えてきて、そしてやはりその高梨ですね。そうですね、やっぱりこの、ね、左サイドからのね、こうまっすぐ速いですし、はい、ね、スライダーのチェンジアップですかね、良かったですよね。ナンバーではなんといっても栗原初球を叩きました。まあ、やっぱりね、こう一番初球からこういうことができるというのは素晴らしかったですし、まあ、状態はね、ちょっといいのかなっていう感じがしますよね。そして巨人の丸も、もうレフトに持っていったホームラン。そうですね、素晴らしいバッティングでしたね。まあ、この打席ね、まっすぐに振り送ったんですけどね、それもきっちりね、こう修正してのホームランでしたね。三打数2安打。で、小林、もう一本の後に、これが三遊間を破ったヒットですが、この後のホームラン。そうですね、まあ、真ん中のヒットですね、アウトコースの方ですけどね、ちょっとね、その後甘いボールでしたけどね、フレアが打たれましたが、